敵軍動き出しました。ええ。ああ見えている。総理、ここで雌雄を消してやると言わんばかりだ。攻め以上の激戦となろうな。巨匠に潜ませた者らの報告によれば、巨匠からもこの地へ向けて増援が動いたとのことです。皇族を立ち勝ち死ぬとするか。ええ、ですがこちらの兵数も十分とは言えません。一人や二人、三人分、五人分の働きをしなければ勝機は薄いでしょう。ならば問題あるまい。我が将兵はいずれも一騎当選の猛者ばかりだ。皆、この戦こそが決戦と思え。三奪者たる葬儀を打ち倒し、孫悟の天下を勝ち取るのだ。この地にて葬儀の息の根を止める。全軍突破するために勝者を用意します。城門前の拠点を押さえましょう。必ず勝つ。来い、我が治癒で葬ってくれるわ。備えは万全ですか。正面からの突破はかなり厳しいですね。では二方から城を攻めます。殿は西へ、私と周太殿は東へ向かいましょう。後退した者に生きる資格はない。覚悟して戦え。行くぞ。今こそ敵の要所を叩く。やはりここに来た。これ以上先へは進ませぬぞ。なんだありゃ。どうから火が出てる。このままでは先に進めませんね。兵器を止める手段を探しましょう。一人と
なたも一番槍を狙ってなら投擲士というわけですね。これ以上は進まず暴れっぷりを受けるがよい。敵が城攻めに集中している今こそ好機、我らで敵本陣を叩くぞ。ダメだ、風が強くて進めねえ。この風では進軍がままなりませんね。指揮する将を撃ち風を止めましょう。合皮ごとくれてやる。だがここからが始まりだ。何？まだこれほどの。引くぞ。え？はあ、まそうおっしゃるなら。あがき傷つき続けるがいい。それでも食らいついてきたならば捕らえ、乱世の果てでまた会おう。義はまだはるかに強大なのだな。この城一つ戯れに捨てられるほど。だが虎は駆ける。託され繋いできた大使ある限り。戦い続けよう。野心と戦乱の耐えるその時まで。